勝つんだ。ヤタガラモン。私も手伝うわ。ミカフツの神。僕の番だね。ウォーグレイモン。ガイアフォース。おっと、俺の番だな。待ってました。私の力はこんなもんじゃない。ブロッサモン。私の番ね。これで一緒に頑張りましょう。私も強くなるよ。ソルモン。どう戦うべきか。俺に任せておけ。ミカフツの神。番が来たんだね。おっと、俺の番だな。強くなる約束だ。私の番ね。これで一緒に頑張りましょう。私が相手だよ。よろしくね。どう戦うべきか。これ俺参上。ガイアフォース。やっぱ俺の勝ちだな。
が行こう。絶対に勝つんだ。ヤタガラモン。ミカッツの神。僕の番だね。ウォーグレイモン。ガイアフォース。強くなる俺の番だな。私の力はこんなもんじゃない。ブロッサモン。私の守れる力を。ケルベロモン。これで追い詰めるぞ。どう戦うべきか。ここで俺さんとガイアフォース。俺に任せておけ。ミカッツの神。相手を見て挑むべきだ。
俺が行こう。絶対に勝つんだ。ヤタガラモン。ミカツの神。僕の番だね。ウォーグレイモン。俺の力も上乗せしよう。ガイアフォース。強くなる約束だ。私の力はこんなもんじゃない。ブロッサモン。私の番守れる力を。ドーベルモン。力上げてやる。どう戦うべきか。手伝えばいいの？ガイアフォース。勝って当然だ。教授、どこに行ってたんですか？森を探索していたんだよ。本当ですか？どんな建物ですか？中に人はいましたか？落ち着いてくれ、たくまくん。一つずつ答えるから。すみません、つい。私が見たのは図書館？軽く入り口付近を見ただけだから。それにあの図書館は明らかに今までの建物と違う。違うってあの建物、いや、みんなの前で話した方が早いか。そうですね。食料探しってよそい。草でも食えればいいんだが、ここは季節もぐちゃぐちゃだからな。実のなってる木ばかりじゃねでも彼岸花は秋の花だもの。この辺りなら秋らしく実のついた木だってあるかも。ハルくん？え。ハル、お前無事だったのか？ハルくん待って。森の奥に進んでいくみたいだな。追ってみましょう。みんなに知らせなくていいの？知らせたいけど。仕方ねえな。お待たせ。二人は食料を取りに森へ行ったんだ。
もしかして二人でデートか？ミノルさん。ごめんごめん、冗談だって。待ってくれ、たくまくん。二人は森へ行ったのか？はい、そのはずです。私、さっき二人を見たよ。東図書館の方角だ。それって、図書館？さっき教授が見つけたって。森に新しく出現した建物なんだ。まだ調べてない。何があるかわからない場所だ。本当に新しくできたばっかりだって言うなら、もしかしたら、そんなの大問題じゃない。待って、ここの守りはどうするの？みんなで助けに行っちゃったら。でも、少人数で迎えに行く、それはわかるんだけど。パタモン！はい、ミュウ様。緊急事態なの。ちょっとの間、小さい子たちの面倒を頼んでいい？何かあったらみんなを連れて全力で逃げてね。わかりました。ミュウ様、どうかご無事で。よし。多分って。本当に大丈夫なのか？城では主相手に。じゃあ他に頼れる人いるの？ちょっとの間なら平気だと思う。そうだね。行こう。教授。間違いないはずだ。はずって。まだ建物は見えないが方角は合っている。まさか建物ごと消えたってことはないよね。そんなお兄ちゃん。図書館が見えました？いや、別の厄介なものを見つけたというよりは、むしろ見つかったと言うべきか。随分と遅かったな。仲間の危機だというの。レナモン！ここに来たのは私たちに接触するためか？黙れ。お前にみゆきの名を語る資格などあるものか？やはり君は私のことを恨んでいるのか？恨む？どういうことだ？答えを返す義理はない。お前らには黙って生贄になってもらう。生贄？ミコ以外にも生贄が必要なの？以前アルケニモンが言っていたな。十分に使う。何をするつもりかはわかんないけど、生贄なんて絶対にダメだ。使いみ。なんだと？レナモン、どうしてだ？僕たちは同じ目的のはずだ。だったらいい。従わないつもりか？ならそれでいい。レナモン！みんな気をつけ。レナモン進化！私の術の餌食となれ。悪魔に立ち向かうつもりか？やる気は満タンだよ。よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ヤタガラモン！すべては整った。僕の番だね。行くぞー。
おーグレイモン。これで終わらせる。ファイヤーフォース。待ってました。私の力はこんなもんじゃない。ブロッサモン。どう戦うべきか。ファイヤーフォース。俺に任せておけ。ミカッツの神。番が来たんだね。アイランフラワてやっ。どう戦うべきか。ファイヤーフォース。よかった。レナもどうして戦わなきゃいけないんだ。知ったような口を聞くな。約束したんだ、みゆきを守ると。それって僕たちと。春でもタクマでも他の誰でもなく、この私がみゆきを救う。レナもお前たちにいいことを教えてやろう。仲間。
葵ちゃんとカイトのこと？あの二人を助けたいのなら図書館に来い。自らの罪と向き合うがいい。来なければ二人は死ぬ。お兄ちゃん。本当にそうなのか？いや、あの口ぶりははったりとは。でも捕まえたって言うならなんですぐに生贄にしないわけ？決まってるでしょ。ミユたちをそれつまり罠ってこと？でも罠だったとしてもやることは変わらないよ。そうだよ。行こう。もうす